側は NEXCO 東日本です。午前10時現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに関越道を新潟方面へ向かわれる方にお知らせします。雪のため塩沢石内インターから長岡ジャンクションまでの区間では冬用タイヤなどによる滑り止めが必要です。北陸道を新潟方面へ向かわれる方にお知らせします。雪のため長岡ジャンクションから新潟中央ジャンクションまでの区間では冬用タイヤなどによる滑り止めが必要です。